こんにちは。体の硬い人のためのパーソナルヨガスタジオ、ガンバリジムの YouTube レッスンです。今日は、選手のポーズができれば、後のポーズもできるということについてお話ししていきます。選手のポーズと、後のポーズの要素大変似ていて、後のポーズの、準備ポーズとして選手のポーズができるし、選手のポーズを宣伝させていくと、後のポーズができるようになってきます。で、選手のポーズができても、後のポーズができない場合っていうのは、選手のポーズって、ある意味こう、形がシンプルなんで、ちゃんとしたこう体への効用が、その選手のポーズをやったことによって起きてなくても、形がある程度取れてしまうっていう、よくもあるのこうの部分があります。で、この時に、意識するものを少しこう、変えるだけで、選手のポーズをすること自体がこう、後のポーズの準備になってくるので、今日はその辺について説明していきます。まず、選手のポーズを意識するときに、基盤の安定っていうのを意識しましょう。なんとなくまあグラグラしてもそれなりになってもこう取れてしまうので、まずは意識することとしては足の裏じゃない方がいいです。足の裏はもちろん踏むんですけど、ここの太ももの裏、太ももの裏で後ろに押してしっかりと体をこう前に運べるように、この時に太ももの裏で押してこの肋骨の下ぐらいですね、ここをこうグッとこう前に出せるように意識してください。で、そしてこう前足は前足でこう太ももの裏でこうふっとこう下に沈むように、下に乗っかるような感じですね。ここで押してここを前に出してここを下に、そうするとこう押した力で下に沈むような感覚ができてきます。でもグラグラするわけじゃなくてこうどっしりとした感覚になってきます。で、ここからこう手を上げていくときに、このままこう手を上げるようになって胴体、肩の動きじゃなくて胴体の伸びを意識してください。こう上げたときに、ここの、どっちかというと鉄棒でも捕まってるような感じで、こう自分のこう体を下げて上下に引き伸ばすイメージですね。これをまずは意識するようにすると、これがそのまま鳩のポーズとつながってきます。で、鳩のポーズの時も、形は変わるけど、選手のポーズと同じような意識でいきたいです。形はこうなるけど、しっかりとこう後ろに押します。ピッとこう。足を後ろに押して、ここを前に出す。で、前足ですね。太ももにこうピッとこう沈むように。で、この状態でこう上に伸びて、胴体を伸ばすようにですね。どうしてもあの、ハトのポーズになると、持ちたくなっちゃうっていうのがこう先に来るので、胴体の伸びっていうのをあまりこう意識しなくなってしまいます。胴体の伸びをしっかりと意識して、まずはこういう基盤の状態ですね。で、もしこの基盤がこうグラグラしたりとかこう体が起こせないようであれば、それはまだこうここの動きができないので、もう一度選手のポーズ、もっと安全にこう安定して取りやすいので、この状態でしっかりとこう沈んで、ここのこう引き上げですね、引き上げとかこうお尻に寄っかかる感じなんかをつかめるようにしてあげてください。で、ここでこうちょっとこう胸をこう押し出す動きなんですけど、押し出すときにやってみると面白いのが、バックバランスになりすぎたり、そういう押しになると押し出せなくなります。ちゃんとこう安定した重心だと足でしっかりと地面が踏めたときにこうここが押し出せるようになってきます。なのでこう、この状態で押し出せるってことは、中心に力が集まっている証拠にもなってくるので、ここを押し出すっていうのをこう意識してあげることが一つと、ここを押し出すということは少しこう反る動きも入ってきます。で、この時に手をこう組んでこうして、鼻先は目線の鼻先を見たままこうじゃなくて、ここ肋骨の下ぐらいまでこうユニット化させて全体でこう押すように、前側に押し出すということはその分これは後ろ側にも押すので、こういう形を作って、足で踏んで、ここを押し出すと、後ろにも結果としては押してます。そうすると、この状態で、選手の方でも、このままこう後屈する場面があるんだけど、首が先行したりとか、腕が先行したりするんですけど、この状態、この状態で、足で押して、突き上げて、こっちをこう落としていって、胸をしっかりと動かす。引き上げる、引き伸ばす。形を作って、ここから
手が一緒に伸びてくるとコークスを入れてるけど、変に反ってない状態だし、しっかりとただこう横かかったりとかこう折ってるだけじゃなくて、下から突き上げる、引き上げるような感覚が出てきます。でそれが分かったら、こうこの形をこういう形、マーメイドですね、鳩のポーズの一個前、マーメイドの状態でこうすると、さっきのこの代わりにこの手、この手によっかかれるようになってくるんで、これです。こう背中の動きが入ってきます。でこうやってこう選手のポーズを洗練させていくと、これがまた鳩のポーズになった時にこの状態でまずここを引き上げる、もう土台が安定しているっていうのがこう前提ですね。こう自分の土台がこう自由な状態、動いても崩れない状態っていうのは前提で、押した力で引き上げられるような状態、これが保てるような状態でこうして押していくと、首が先行するでもなく腰を反るでもなく、鼻目線は鼻先向けたまま背中全体ユニット化して後ろに押してあげると。でこれがさっき選手のポーズもこれも同じようにできるという説明をしました。ということはこの状態、マーメイドに入った時も同じようにこれが押せます。でただ押すだけじゃなくて、押した分だけこっちがこうしっかりと出てくると、あくまでこうこっちを押して引き上げるのと押すのがセットになってくるので、こう持ってこう身動き取れなくなると、なんとか掴んだけどこうロックされて身動き取れなくなるっていうのは良くないので、この状態の中でしっかりと中を動かすですね。中を動かす、この手とかで拘束された状態、バンドされた状態の中でこの中をしっかりと押す、で中を動かす動力というのはしっかりとマットを押した力だから作れるっていうのを押さえておいてください。これはすでに選手のポーズ1の中で学んでいる動きとして考えます。でそれができてくると、持った時も一緒で、持った時の状態からしっかりと肩をこのまま動かすからロックされちゃうので、このまま中を動かします。中を動かしていくと滑るように回ってくると、これがこのままこうでもいいんで、こう背中を押して動かしてくるとこのように持てるようになってくるので、この状態ですね、しっかりと選手のポーズのこう中で掴んだものとこの鳩のポーズの中がこう一緒でも、どうしても鳩のポーズの方が窮屈で当たり前だけど大変です。大変なんだけど、形がより窮屈なだけで、やってることの本質的な部分は選手のポーズと一緒というのを押さえておくと、この辺がこううまくつながるので、選手のポーズ用の練習、鳩のポーズ用の練習ではなくて、まあ、ポーズがつながってくるので、選手のポーズを洗練させたら鳩のポーズになるし、今の柔軟性とかこう体調次第で、今日は鳩のポーズダメだなって場合は選手のポーズに戻って安全な中で洗練させればいいので、いずれにしてもずっと鳩のポーズの練習というのは途切れることなくできるようになってきます。いかがでしたでしょうか。今日の動画を見て鳩のポーズに希望が持てたりとか、ヨガのつながりの深みなんかが楽しいなと思っていただいた方は、チャンネル登録・高評価いただけるととても嬉しいです。ではまた次回のレッスンでお会いしましょう。